أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。実話す遠征については、ベーレ・モウナと呼ばれる遠征についてです。この悲劇的な事件もヒジュラ歴4年に起きました。いくつかの伝承家によりますと、これはラジーの出来事より前に起きたとされる説もあれば、以後に起きた説とされることもあります。これもラジーの出来事と一緒に敵側の裏切りによってムスリムが損害を負った事件です。ベレ・モナティはメッカからメディナに向かう道中、バヌスレームの地域にある井戸のことを指しており、そしてこの地域の名前もベレ・モナと呼ばれています。故に、この遠征はベレ・モナの遠征と呼ばれています。この部隊の、部隊長はハズレット・モンゼルベル・アンマルでありました。そしてセリアトル・コラーとしてもこの遠征は知られています。なぜかというと、出陣した部隊のほとんどは若い教友たちであり、皆が聖クラーンの朗読者だったので、そういったことがこの遠征の名前の由来です。この遠征の背景について、ミルザ・バシール・マサは次のように述べています。スレイム族とガトファン族、この両部族は、ナジャトの方面に住んでいる部族であり、常にクライチ族と結託して、ムスリムに対して様々な陰謀を仕掛けていました。これらの部族は、とうとう度を超えて、このナジャトの地域というのは反イスラムの機運がどんどん高まっていました。この時、ある人物が、アブー・ブラー・アムリという人物が、これはバヌ・アムル族のリーダーでありましたが、彼は聖なる元者と会うためにメディナを訪れて、そして聖なる元者は寛大に彼にイスラムの布教をし、彼も見かけでは興味を持ったふりをしましたが、彼はムスリムにはなりませんでしたし、そして彼は聖なる元者にこう進言しました。私と共に、あなたの何人かの仲間を私と共にナジャトの地域へ派遣してください。そうすれば彼らはナジャトの地域に布教することができると。なぜかというと、ナジャトの人たちは絶対にイスラムの招待を受け入れると。聖なる元者はこう述べました。私はナジャトの人を信用していません。アブ・ブラーはこう言いました。心配しないでください。私が彼らの保護を請け負います。そしてアブ・ブラーは部族のリーダーであり、影響のある人物だったので、聖なる元者は彼を信用して、教友たちの一つの部隊をナジャドの方に派遣することを決定しました。これは歴史書の伝承です。ブハリーの伝承によりますと、スレイマン族などの何人かが聖なる元者のもとを訪れて、
そしてイスラムを受け入れる、ふりをして、我が部族にいるイスラムと敵対する人たちと対抗するために何人かの、人々を私たちと共に、送ってくださいと、リクエストしたのです。要望したのです。このことが布教のことなのか、あるいは彼らが兵力を欲したのかはわかりませんが、聖なる元首は彼らと共に、何人かの教友を派遣しました。この歴史書とブハーリの伝承には多少の違いがありますが、一つわかることは、その部族の何人かが聖なる元首のもとを訪れて、そして何人かの教友たちを一緒に派遣してくださいと要望したのです。この二つの伝承を比較したときに、レール族とガトファン族とともにアブ・バラ・アムリ、このアムリ族のリーダーであった彼が来たと、そして聖なる元首と交渉したかもしれません。歴史によりますと、聖なる元首が述べたこと、つまり私はナジャットの人々を信用していないということですが、そして彼の、心配しないでくださいという返答。私が、あなたの仲間の保護を受けようという。この話し合いは何を指しているのかということ、アブ・バラーとともにレイルとザカワン族の人々もおり、ですから聖なる元首は心配しておられたかもしれません。とにかく聖なる元首サレラウレサラムはヒジュラ歴4年にムンザーベル・アマル・アンサリを部隊長に任命して、ヒジュラ歴4年のサファルの月に出陣させました。ほとんどの教諭たちがアンサールの教諭であり、合計70人でありました。ほとんどがカーリ、つまり聖クラーンの読書に長ける人たちであったのです。伝承者によりますと、聖なる元首サラサラを常に四六時中聖なる元首は神様の宗教を世界に広めるということに気にかけていました。みんなが、一つの宗教のもとへ集まり、神様の従事者となることによって現世でも来世でも大きな成功をつかむということを常に考えていたのですから、布教タブリーグに関しては、大きな犠牲を払うことも厭わなかったのです。故に、このナジャットの人々から危険を感じ取っていましたが、神様を信用して、アブ・バラーの保護という約束もあったので、多くの教諭たちを派遣したのです。聖なる元首サラサランは、この布教の義務を果たすために、このような大きな決定をしたのです。このハズラ・ムンゼル・ベン・アマル、このサルマズ・ベレモーナに彼らは到着しました。彼らと一緒に同行して、そこに野営を張り、ハジャト・アマル・ベン・ウマイヤ・ザムリの監視のもと、家畜も放牧させました。ハリス・ベン・シンマも同行していました。この遠征について、聖なる元首サララサラのある書簡についての言及があります。アメル・ベン・トフェール宛てに送った書簡です。その詳細はと言いますと、聖なる元首サララウレサランは、教友たちの部隊をアマル・ベン・トフェール宛ての書簡を彼らに託して、彼はアブ・バラーの甥いであり、そして彼はバヌ・アームル族のリーダーの中の非常におごり高ぶったリーダーであったのです。彼は常に聖なる元首サラサラン、心の中では真実性に気づいていましたし、聖なる元首サラサランがアラビア半島を統一するということは信じていました。しかし彼は自分の権力の心配をしており、常に私は聖なる元首のもとへ行き、交渉しようと考えたのです。
それはどんな交渉かと言いますと、彼は聖なる元首のもとへ行き、こう言ったのです。私はあなたに、地方ではあなたに、そして都市部では私の権力がすることによって権力を分立し、あるいはあなたが亡くなった後、私を後継者に指名してください。でなければ私はあなたと戦うと言ったのです。このような条件を突きつけてきたんです。聖なる元首はアーメル・ベント・フェールのこの、愚かな条件を突き返しましたのです。そして彼は帰っていきました。このベレモナの出来事に関して、聖なる元首サラサラは彼にイスラムへの招待することを決め、彼宛ての書簡を教諭たちに持たせたんです。リーダーであったムンゼル・ビン・アマル、部隊長、ハズラト・ハラン・ビン・ミルハンの書簡を彼に託して、そしてアーメル族のリーダーであったアーメル・ビント・フェールのもとへ派遣しました。ハズラト・ハラン・ビン・ミルハンがこの書簡を持っていったことについてこう述べられています。ハラン・ビン・ミルハンは自分と共に2人の教諭を同行させました。その中の1人は足に障害を負っていましたが、彼の名前はカービン・ゼールです。もう1人の教諭については名前の氏名の記述がありません。ムンゼル・ビン・モハンマドであったのではないかという説もあります。この3人は出発し、ハズラト・ハランは常に自分の2人の仲間に私と共に同行しなさいと。私は彼らのテントへ行き、もし保護を与えるなら、それでいい。もし私が殺されるようなことがあれば、すぐに仲間のもとへ引き返してくださいと命じたのです。この後、この神の敵であったアメル・ビント・フェールのもとへ行き、彼はアーメル族の何人かと座談をしており、ハズラト・アメル・ハランはこう言いました。ハズラト・ハランはこう言いました。私は聖なる元首サラサラムの書簡をあなたに私に来たから保護を求めます。すると彼らは渡りました。保護を与えようと言い、ハズラト・ハランは話を始めようとしました。ムサベのウクバカルの伝承によりますと、ハズラト・ハランは聖なる元首の書簡を読み上げ始めました。ダリヘタブリという歴史書によりますと、彼はこう言いました。ベレモーナの人々よ。私はあなた方のもとに聖なる元首サラサラムの、大使としてやってきたと。私は神の他に、アッラーの他に神はいなく、ムハンマドはアッラーの使徒であるということを宣言すると言いました。神と神の預言者を信じなさい。ハズラト・ハラームのこの話が続いている中、その中に人々は自分仲間たちに合図を送り、その中の一人がすぐにハザラト・ハラームの背後へ回り、槍を後ろから突き刺して殺害したのです。また別の伝承によりますと、ハザラト・ハラームがアメル・メント・フェールのもとへ行ったと。彼は書簡を読もうともせず攻撃して殺害したという説もあります。ハザラト・ハラームの帰ってくるのが遅くなると、ムスリムは、彼を追いかけました。するとある部隊と出くわして、彼らはムスリムを包囲してしまい、敵は数でも多く戦闘が起こりましたが、聖なる元首サラサラの教諭たちは殉教したのです。このアメル・フヘラがどのように亡くなったか。彼はハズラト・アブバクによって解放された奴隷でありました。彼がどのように殉教したのかと言いますと、彼は聖なる元首サラサラム、そしてハズラト・アブバカルと共にメッカからメディナへヒジュラに同行した一人でありました。彼もこのベレモーナの出来事で殉教したのです。そしてハズラト・アマル・ベン・ウマイヤ・ザムリが捕虜となったとき、アマル・ベンとフェールは聞きました。これは誰であるかと。
すると彼は一人の殺された人の方を指して、アーメル・ビン・ウマイヤはこう言ったのです。これはアーメル・ビン・フヘラであると。アーメル・ビン・トゥフェルはこう言いました。私はアーメル・ビン・フレハを見ました。彼が殉教した後、殺害した後、彼は天に召されたと。彼はまだムスリムになっていませんでした。その時この光景を目にしたそうです。そして私は今もそれを見ていますと。天と地が彼の真ん中にあると。そして彼は地上に下ろされて、聖なる元首サラサラムに彼の知らせが届けられ、そして聖なる元首は彼が殺害されたことを教友たちに知らせたのです。そしてこう言いました。あなた方の仲間は亡くなったと。そして彼らは神様に祈りました。主よ、私たちについて私たちの兄弟に伝えてください。私たちはあなたに満足し、あなた方は私たちに満足した。そして神様はそれについて私に知らせてくれる。これはサヒフ・ブハリの伝承の一つです。アーメル・ベン・ホレラを誰が殺害したことについて様々な説がある。伝承によるのはアーメル・ベン・トフェルが殺害したという説もあれば、他の伝承ではジャバール・ビン・サルマが殺害したという説もあります。ハズレット・ムスリム・ライタランの方、アーメル・ベン・ホレラの殉教についてこう記述しています。イスラムは決して剣によって広まったのではありません。剣によって勝利を収めたのではありません。イスラムが勝ち取った勝利っていうのは心にまで染みるその美しい教えであり、そして素晴らしい道徳を育んでくれるその美しい教えなのです。ある教養になりますと、私はムスリムになった理由は、私の目の前で70人のムスリムが裏切られて殺害されたのです。彼らがムスリムを攻撃したとき、何人かは丘へ逃れ、そして何人かはその戦闘を続けていたのです。しかし、敵の数が多かったため、多勢に無勢、ほとんど装備もつけていません。ですから彼は一人一人として全てのムスリムを殺害したのです。その時一人だけムスリムが残っていましたが、彼は、メッカからメディナの聖なる元首とハズレタ・ブーバッカルのヒジラに同行していた人であり、彼はアメル・ブン・フヘラという人物でありました。多くの人が彼を捕らえて、ある人物が彼の胸に槍を突き刺しました。すると彼は死に際にこう言ったのです。フストベラ・ベルカーバ。つまり、カーバ神殿の主に誓って私は大きな成功を収めた。そしてその伝承者によりますと、この全部出来事を話しており、その時はまだ彼ムスリムではありませんでしたが、私がこの言葉を彼の口から聞いた時非常に驚きました。私はこう言いました。彼は自分の親戚や家族、妻子から遠く離れたところで、このような大きな困難に直面している。そして彼の胸に槍が突き刺されました。しかし死に際に彼は言ったとすれば、カーバの主に誓って私は大きな成功を収めた。私は彼が愚か者ではないかと思いました。そして彼はこう言います。私は他の人々に聞きました。これは何を意味することですか？なぜ彼はこのような言葉を死に際に発したのか。人々はこう言いました。あなたは知らないムスリムたちは本当に愚かである。彼らは神様の道のために命を捧げるとき、神様が彼らに満足したとして捉えて大きな成功を収めたと思うんです。この事件が私には大きな影響を及ぼし、私は彼らの首都へ行って、彼らの宗教を調査したいということを決めて、彼はメディナへ行き、そしてムスリムになったと言います。教えをその聞いてですね、教友たちによりますと、そのある人物の胸に槍が突き刺され、彼は妻子と離れており、親戚もそばにいません。そして彼が最後に発したことは何か。フッソベラベルカー。それは彼の大きな影響を及ぼしたのです。この出来事を聞かせるとき、フッソベラベルカーバーという言葉を聞くとき、この出来事を聞くたびに、思い出すたびに、彼の、目は涙を流し、イスラムはこのように、決して力で広がったありません。このように美しい教えのおかげで広がったのです。アメベン・ホレラーが殉教するとき、彼が発したこの言葉、
フストベラベルカ、フストベラバ、この二つが言ったとされています。二つの伝承があります、それぞれ。そして他の教諭たちも発したとされています。これについては、ハズレト・ムスリム・ライタランも言及しています。彼によりますと、歴史を読むとくとわかりますが、教諭たちは戦場を出陣する際に、私たちは戦争で命を捧げるということは非常に栄誉なことであると。そして敵で何らかの戦いで損害を負ったとしても、それを決して損とは思うことはありませんでした。教諭たちに関する多くの出来事がありますが、彼らは神様の道のために命を捧げることを喜びとしていたのです。例えば、聖なる元者サララサランがアラブの中央地域に送った教諭たちに関してですが、その中のハズラト・ハラーム・ビン・ミルハンはイスラムのメッセージを届けるためにアーメル族のリーダーであったアーメル・ビン・トゥフェールのもとへ行きました。アーメル・ビン・トゥフェールとその仲間たちは彼をうまく騙して、中に座らせてタブリーグを始めると、その中の、人々はお互いに合図を送り、この愚人はそのハズラト・ハラームの背後に回り、彼にとどめを刺したのです。その時彼はこう言いました。アッラフ・アクバル、ウストベラ・ベルカーバ。神は偉大なる。神のカーバ神殿の主に誓って私は大きな成功を得たと、救われたと。そして彼らはムスリムを包囲して一人一人を殺害していきましたが、その中にいた一人のハズラト・フレラを殺害しようとしました。彼がムスリムになった理由は、私がアムビン・フレラを殺害したとき、その言葉を聞いたら、フストベラ・アッラ、つまり神に誓って私は成功を得たと。目的を達成したと。この出来事から分かることは、神の道に命を捧げることは、喜びであったことが分かります。ジョバーディ・セルマというハズラ・アーメル・ブン・フレーラを殺害した人物でありますが、彼は後にムスリムになりました。私をイスラムへ引きつけた理由は、ベレ・モナの日、私はアーメル・ベン・フレーラの胸に槍を突き刺しました。そして槍は彼の、背中を突き抜けていったのです。そしてその後、私は彼が死に際にこう言ったと聞きます。フスト・アッラ、神に誓って私は目的を達成したと。この言葉が私の耳を通り、心に染みたのです。この言葉が意味することは何かと、何の成功を彼は得たのだと。私は彼を殺害したのだ。すると私はあるムスリムのところに行きました。彼はザハーク・ビン・スフィアンという人ですが、彼にすべての出来事を話して聞かせて、この言葉の意味を聞きました。すると彼はこう言いました。この成功とは天国を得たということです。彼はこう言いました。確かに彼は、大きな成功を得たと。そして彼はイスラムへ招待し、私はその招待を受け取ったのです。この出来事、ベレモナという出来事ですが、ミルザ・バシールの殺人に記述しています。彼らがその地域に到着したとき、そのベレモナという井戸として知られているこの地域です。その中のハズレト・ハラーム・ビン・ミルハン、彼はハズレト・アナス・ビン・マリクの叔父でありましたが、聖なる元者サラッサラムのイスラムのメッセージを届けるために、アーメル族のリーダーであったアーメル・ビン・トゥフェールのもとへ行き、他の教諭たちは後ろに残りました。ハズレト・ハラーム・ビン・ミルハンが聖なる元者の大使としてアーメル・ビン・トゥフェールとその仲間たちのもとへ着くと、最初は偽善的に彼らは出迎えましたが、彼が安心しきって座ると、そしてイスラムの布教を始めたとき、ハズレト・ハラーム・ビン・ミルハンが安心してイスラムの布教を始めたとき、その中のいくつか何人かがお互いに合図を送り、この罪なき大使を背後から襲い殺害したのです。その時、ハズレト・ハラーム・ビン・ミルハンはこう言いました。アッラフ・アクバル・フストベラ・ビルカブ。
つまり神は偉大なる。カーバ神殿の神に誓って私は成功したと。アメル・ベン・トフェールは聖なる元者のこの大使を殺害しただけでなくて、するとバヌ・アーベル族の人々を扇動して、他のムスリムを攻撃するように焚きつけたのです。しかし彼らはそれを拒否しました。私たちはいながら、アブバラーがいながら私はムスリムを攻撃しないと言いました。すると彼は、バヌ・スレン、バヌ・ザカワン、スレイマン・ウゲラなどの、これブハリの伝承にもありましたが、聖なる元者のもとへ来た人たちですね。彼らを引き連れて、この無防備であったムスリムたちを襲い始めたのです。ムスリムたちがこのような野蛮な人たちがやってくるのを見ると、私たちは何のあなた方に恨みもありません。私たちはただ聖なる元者から託されたことがあるので、戦いに来たのではないと。しかし彼らは聞く耳を持たず、一人一人を殺めていったのです。これが残酷者たちのやり方です。ベレモーナの殉教者たちについてこう書かれています。ほとんどの歴史家は、この出来事、ハズレット・アーメル・ベン・ウマイヤ・ザルミ、そしてカーブ・ビン・ゼードのほか、ほとんどの教友が殉教したということです。ハズレット・カーブ・ビン・ゼードはベレモーナの日、負傷し、堀の戦いで殉教しました。そして、ハズレット・アーメル・ベン・ウマイヤは、ハズレット・モアイヤの時代に亡くなったそうです。全員の名前が歴史書に書かれているわかりませんでしたが、29人の名前は歴史書に記述されています。29名の名前です。長いリストですので、うまく生きながらえた教諭について、2人、アメル・ベン・ウマイヤ、ザマリ、ハズレット・ムンゼル・ベン・モハンマド、また他の歴史書、ハーレス・ベン・センマという説もありますが、この2人が生き残りました。彼らは家畜を放牧するために遠く離れていたのです。彼らは遠くから自分の野営を見ると、多くの鳥たちが飛んでいるのを見ました。彼らはこの砂漠の一つ一つの動向を理解していたので、戦いが発生した気づきすぐに戻ると、目の前には悲劇的な光景が広まっていたと。彼は遠くからこの光景を見て、私たちは何をするべきかと話し合いました。一人が、私たちはすぐにメディナへ逃げて、聖なる元者サラサラムにこのことを知らせるべきだと。しかし、他の教友、もう一人の教友はそれを受け入れず、私は決してこの場から逃げない。ムンゼル・ベン・アメル、私たちのリーダーがここで殺されたのであれば、彼は前に進み出て、そして戦い、彼は殉教したのです。これはシーレット・ハートムン・ナビーの引用です。またもう一人、足に障害を負ってあった教友、カービン・ゼードが生き残ったとされています。他の伝承によりますと、不信者たちは彼も攻撃しました。彼はその時、ハズレット・ハラムと共に負傷し、死んだかと思い、彼は殺害されることはありませんでした。彼はその後、生き残り、堀の戦いで殉教したとされています。ハゼット・アマル・ベン・ウマイヤが捕虜になったことについて、ハゼット・アマル・ベン・ウマイヤは捕虜となり、私はバヌ・モズル族出身であるというと、アマル・ベン・トフェールはアメルを捕らえて、そして彼の額、前髪を切ったのです。そして解放したのです。なぜかというと、彼は以前にアラブ人は誰かを捕虜とすると、後に彼を解放することを決めると前髪を切っていったからです。アマル・ベン・ウマイヤはそこから出発して、
ある場所で休息を取り、そしてそこにはもう二人の人物がいました。彼らはハズレット・アンバルのところへ来て座り、彼ら二人について問うと、彼らはバヌ・アーメルの人であると言いました。別の伝承によりますと、彼らはバヌ・スレーンと名乗ったともされています。この二人、聖なる元首サラッサラムはこの二人に保護を与えていたのです。しかし、ウマルビン・アマイヤはこの取り決めについて知らず、アメルはこの二人が眠るのを待って、この二人が眠ると、アメルはこの二人を殺害してしまったのです。その時彼は、バヌ・サハーバ、自分の殺された仲間たちの仇を取ったと思ったからです。しかし彼が聖なる元首のもとへ到着し、この事件について、出来事について話し、そして二人を殺害したことを話すと、聖なる元首はこう言いました。あなたがこの二人を殺害しましたが、賠償金を払わなければなりませんと言い、それの払ったのです。そしてこの出来事について、これはアブ・バラーの仕業であり、だから私は教友たちを彼と共に同行させたくなかったのです。そしてこれらの部族が教友たちを襲うのではないかと危惧していたのです。アブ・バラーがそのことを知ると、彼の甥いであったアーメル・ベントフェルが彼の保護を破ったと聞くと、彼は非常に落ち込み、そして聖なる元首の教友たちが迎えた最後は非常に、悲惨だと思い、ラビーはもう一人の甥いでありましたが、彼がアーメル・ベントフェールを殺害したのです。そして彼は死に際に、もし私が死ねば、私のこの責任はアブ・バラーが負うと言いました。アーメル・ベントフェールはこの、攻撃の後も生き残り、聖なる元首の呪いが当たり、彼は後に死んだとされています。アブ・バラ、つまりアマル・ビン・マレクについて、二つの伝承があります。もう一つの伝承は彼を共有とする説があります。バヌ・バカル・バヌ・ジャファルの部族と共に25人と一緒に聖なる元首をもとへ行き、そして聖なる元首はアマル・ビン・マレク、そしてダハク・ビン・ソフィアン、バヌ・バカルのバヌ・ジャファルの知事に任命したとされ、この伝承から分かることは彼が後にムスリムになったということです。そしてアブ・バラはムスリムにならなかったという伝承もあります。このように2つの伝承があります。ハズレット・ミルザ・バシール・アムサーブの伝承記述によりますと、聖なる元首サラサラムと聖なる元首の教諭たちは、バヌラジーとベレモナのこの出来事を同時に受けたとされ、聖なる元首は非常に落胆してしまい、このような落胆さは以前にも以後にも見たことはなかったと。なぜかというと、80人近くの教友が、裏切りによって殺害されるということ、騙し討ちされるということ、そしてそのほとんどが聖クラーンの朗読者であり、聖クラーンを暗記している人であり、貧しい人々であったのです。ですから、これはアラブの歴史を見ても、これは決して小さな出来事ではなく、聖なる元首にとっては80の息子が殺されたのと同様であり、もしくはそれ以上です。なぜかというと、スピリチュアルな人物にとって、このスピリチュアル的な関係というものは非常に深いものとなるからです。聖なる元首サラッサラは、この出来事に非常に落ち込み、しかしイスラムは耐え忍ぶようにという教えがあるので、聖なる元首はインナリラヒンナレヒラジュンと述べて、これはアブ・バラーの仕業であり、でなければ私は躊躇していたし、このナジェットの人々を危惧していた。このベレモナ、そしてバヌラジーのこの出来事から、いかにアラブの諸部族がイスラムに対して持っていた憎悪というものがわかります。彼らは、イスラムを滅ぼすためならどのような
主導を取ることも厭わなかったということです。そしてムスリムたちも素直な人たちが多かったので、彼らに騙されることがありました。彼らはタハジュットをする人であり、聖クランを朗読する人であり、神の名を絶え、そして彼らは貧しい人々であったんです。このような人々を、この部族たちは、騙して、招待して彼らがやってくると、無慈悲にも殺害していったのです。聖なる元者は非常に落胆し、その悲しさは言葉では言い表らないほどでした。しかし聖なる元者は、その後、戦闘はそれに対して武力行使することはありませんでした。聖なる元者は1ヶ月ほど礼拝でカヌートしたとされています。ラジーとベレモナのこの出来事の後、聞いた後、聖なる元者は同時に受け取ったとされ、この2つの出来事で教友たちが騙し討ちにされたということです。ラジーでは10人の教友が、そしてベレモナン70人の教友が亡くなったのです。2人しか生き残られませんでした。ですから聖なる元者サラサラム、このベレノナの出来事について、負った悲しみというものは、ハザルト・アナスからの伝承でわかります。なぜかというと、その伝承によりますと、私は聖なる元者サラサラがこれほど、悲しみに陥ったのを今まで見たことがなかった。聖なる元者サラサラは1ヶ月以上、ファジャルの礼拝においてカヌーと続けました。そのレアンとバヌザクワの諸部族に対して呪いをかけ続けたのです。聖なる元者はレール、オルザクワン族に対してバッドワをかけ続けました。サヒムスリムの伝承によりますと、そのバッドワの言葉はこうされています。バヌラヤン、バヌゼークなどの諸部族に呪いあれ。そしてその神と神の預言者に従わなかった人たち、この不信者、そしてアスラム部族には平安があるようにと。ベルザブシーレマサーラジーとこのベレモナの出来事について、聖なる元者がこの2つの出来事について、この両方を受け取った後、聖なる元者は30日間ほど、ファジャルの礼拝のキアムの時に、非常に心を込めて、レール族、ザクワン族、バヌラヤンの部族の唱えながら、我がアジルジョ、私たちに慈悲をかけてください。イスラムの敵対者たちの手を緩めて彼らは無慈悲にも無実なムスリムたちを殺害した。これはベレモナの出来事についた。私は常に言っていますが、パレスチナたちの虐げられる人たちのためにお祈りを続けてください。この残酷な人たちが早く囚われるように。罪なき人々が多く殺害されています。この共有のように、罪なき人々が殺害され、その騙し討ちで、一箇所に送ればそこを空爆して、また別の場所に送って避難させればそこも空爆します。世界情勢についてもお祈りしてください。どんどん世界は破滅の方へと急速に向かっていますし、戦争の兆候が見え始めます。どうか神様がアハマディア信者をこの戦争の悪影響からお守りください。パキスタンのアハマディア信者のためにもお祈りしてください。大きな困難に直面しています。どうか神様が慈悲をかけ、الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر